今回は、NHK 杯、2回戦で行われた、許家元五世対上野愛咲美女流棋聖の、碁をやりたいと思います。はい、それではお願いします。黒が許家元五世ですね。はい、まあここまではまあよくあるような感じでしょうか。はい、そうですね、最近はこちらで打つことが多いですね。はい、まあ次もまあ次もまあ当然あるんですけど、まあ一つは愚形っていうのがちょっと気になる点ですかね。黒石が愚形になるっていうのがね、まあ一応一旦なんですけど、まあこちらで打たれました。はい、まあこの手ではまあ何かここら辺こういうとこでもまあいいと思うんですけどね。まあ、入られないように。はい、実戦はここから戦いになりましたね。はい、そうですね、この時受けたんですけど、まあここのまだ三々がねありますので、そうですね、例えばこう飛んでおいて、なかなかこうやってこれで全部地にするのは結構大変だと思うんですよね。ここ三のツケがあるので、例えばこうやってもまあ跳ねとかこう下がりでもなかなか全部は取られないようなところなので、まあここ受けないでね、こういうとこ飛んでおけばまあまあ穏やかだったんじゃないでしょうかね。まあ実戦を受けまして、まあかかりを打ったんですけどね。まあ帽子とかいろいろ手はあると思うんですけど、帽子で打つとか、まあこっち盛り上げて打つような手とか、まあ帽子が第一感でしょうかね。まあ実戦はかかりを選びました。はい、一応帽子してちょっと白も一息ついた感じはあるんで、ありますかね。はい、まあで強気にハサミを選びましたが、まあやっぱり飛んでおけば普通ですかね。普通に見えますね。これでまあぼちぼちゆっくり打っていけば穏やかだったと思うんですが、実戦は打ち込んで、瞬間的にまあ、ツケが手筋で実戦をしたんですけど、まあ、取れば普通でしたね。まあ、地がとりあえず大きいので、まあ、こうな、まあ、黒も切り打つか難しいんですよね。こっちの当てが効かなくなっちゃうので、ここで黒もどうするか、意外と悩ましいんでね。まあ、こういうとこ反撃したいような気分なんですけど、こっちの当ても見ながら、まあこれでまた戦いになるんですけどね。まあこういうやって戦って、まあ切り打ってくれるんなら白は地が得できましたんで、ここのつながりとかがちょっと薄いんでね、あんまり反撃もできないかもしれませんので、
ここもいろいろ聞きがあるので、これでしたら、まだまだ難しい語だったと思うんですけど、押しから、押した瞬間にこれが、タイムリーで言う、打たされまし、打って、これがいい手でしたね。これを、この交換も辛い手なんでね、こういう隅の利きをなくしたので、これを打って、この石の顔を立ててこう伸びましたが、ここで切られて、そうですね、外す手しかないのがね、痛いところで、こうやると切られまして、つなぐしかないんでしょうね。ここで、こういうつけるような手が打てるかどうか。でもこれはこうやって、ここつがられそうなんで、切ってもこう、こっちから当てて、こうやって取れそうですかね。こうやって整形できるかどうかなんですけどね。これは、でも、つなぎに回ればまあまあですか。5という手があるかどうか。こっちとか打たれると、難しい。どうですかね。切られる。これで十分と打たれるかもしれませんし。これでも黒十分かもしれませんしね。つなぐと、ここ、曲がられてしまって、歩止められそうですね。ということで、押さえが打てなかったということで、飛んだんですけど、これは黒が一気に、ここ全部繋がって、熱くなって引きに回ったと。まだ目がない石なんで、この白石は。ここは黒が一本取りましたね。で、またこれが強烈で、ここがまだ繋がってなかったですね。切りに回って、生きたんですけど、この石もね、もう処分したい石なので、例えばこういう感じで、もうこっちとか打っちゃいますかね。それか、これっち決めないでこっちを抑え込むとか、これですね。これでこっちを抑え込んで、ここはこうやれば手なんですけど、これで一応まだ、手を抜けるんですね。白は。黒も一手で解消できないので、ちょっと黒もすぐ決行できるかどうか難しいところだったと思いますので、黒の有利な一手を成功みたいな感じになるんですよね。なので、慌てて手を入れることもなかったかなと思います。ここに打たれ、で、ここの出もね、もう残ってますから、こうなって。結局、振り替わりみたいになったんですけど、黒はこれでもう十分ということですね。当然受ける手もあるんですけど、もうこう取って十分ということで、これで形勢もはっきり黒が良くなったと思いますね。で、そうですね。黒の解消符だったと思います。じゃあこの方はこれで終わりにしたいと思います。失礼いたします。